新しい赤ちゃんを見つけたままなプリコね。始まるよ。ということで今回は美食伝のボス戦会話を紹介していきます。さあ始まるざますよ。行くでガンス。ふんがー、まともに始めなさいよ。美食伝の皆様、魔物討伐への同行をお許しくださりありがとうございます。皆様の勇姿からぜひ強くなる秘訣を学び取れれば。やはりエジプトか。僕も同行しよう。そういう堅苦しいのいいから。魔物討伐なんてそんなお堅くやるような仕事じゃないしね。もう5年も魔物飼ってるしね。そうですよ、リリちゃん。魔物討伐っていうのはルンルンと来てドカッとやってモグモグって終わる楽しいイベントです。負けたら美少女に食べていただけるんですか。あんただけでしょうが。え、じゃあギャルちゃんも魔物討伐はルンルンとやる楽しいイベントだとは思ってくれてるんですね。嬉しいです。ルンルン。キャルキャルンって。足を取るな。とこのようにキャル様とペコリーヌ様はいつもリラックスして魔物討伐に当たっていらっしゃいます。どうぞリリ様もゆったりとお過ごしくださいまし。リリちゃんは3部からメインで登場した子だぞい。何でしょうか、皆様のゆるりとした雰囲気は魔物討伐も日常の一つということでしょうか。それともこれは魔物を油断させる作戦ということは、私が警戒しているせいで魔物が出てこない。なんというご迷惑を。真面目すぎる。リリ様、やはり緊張しておいでですね。あの、もしよろしければ一緒に歌などを歌ってみるのはいかがでしょう。お前も赤ちゃんになるんだよ。いえ、コッコロ様にご迷惑をおかけするようなことはできません。緊張を緩める程度、私一人でも。お一人で。そうですか。コッコロちゃんめっちゃ悲しそう。ヒッキック、ヒッキック。リラックス。リラックスです、リリー。ほら、あそこには綺麗なお花も咲いていて。そうです。リアさんとプレシアさんのために、お花を摘んで帰りましょう。これと、これと。なんだか楽しくなってきました。次は、あのお花を摘みましょうか。僕のお花も摘んでごらん、ボロンブチ。リリ様、なんとあれは花の姿をした魔物。いつもの。依頼を受けた時に聞いた特徴と同じだわ。花に擬態して隠れてるなんてね。リリちゃん、今助けます。行きますよ。今回のボスは石炭先生だとクリアできなかったからそこそこ強めでしたね。あとクラバトの修正は助かる。討伐完了です。リリ様、ご無事ですか。お花が魔物で。さすがにたまげたみたい。固まっちゃってるわ。ま、のんきに摘もうとしてた花がいきなり地面から飛び出して襲ってきたんだから無理もないか。いつものことだな。恐ろしい体験をなさいましたね。よしよし、いい子いい子。好きあらば赤ちゃんにしようとする女。振る舞いができずご迷惑を。別にいいっての。だって魔物討伐にあるべき振る舞いって何。悠然と構えながらも魔物を待ち構えるその姿勢のことです。どうすれば私も皆様のように泰然自若とした精神を養えるのでしょうか。物は言いようだな。泰若自。ペコリーヌ、こいつが何言ってるかわかる。よくわかんないですけど、戦いに備えたいっていうことならご飯を食べるのが一番じゃないでしょうか。というわけでこの魔物食べちゃいましょう。リリちゃんも一緒にもぐもぐですよ。いきなり植物魔物はハードル高いっすね。この魔物を食べるのですか。さすがにそれは。シェフちゃんで見たながれ。
初はためらいますよね。でも大丈夫です。種とかお花のあたりとか美味しそうですよ。ですがペコリーヌ様。さあ怖がらないで、口を開けて。はーい、もっくもっくも。もう助からないぞ。話をずらして何も知らない奴にヤバいもん食わそうとすんな。ケルちゃんの愛のツッコミ痛いです。初心者にはまずはイバーンあたりで。よしよし、いい子いい子。リリちゃんも赤ちゃん属性とか今後どんどん盛られていくんじゃろか。やったね、私たちの勝ちだよ。グラブルイベもよろしく。ということで今回はここまで。動画更新や自作エロゲのお知らせ等は Twitter でしてるので感想やフォロー、動画のいいねと高評価も押してもらえると嬉しいです。あと次に紹介してほしいママがいたらコメントしてってね。あとこの動画を最後まで見た君たち、絶賛無料10連ガチャが開催中だから忘れずにログインしようね。あと今回のサムネはクレさんにお借りしました。ありがとなす。では、サラダバー、動画のいいねとチャンネル登録もよろしく。チェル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 。